あったエシアプラザを調査せよ。了解、住所を照合してくれ。エシアプラザ、繰り返す、エシアプラザ。屋上から発砲、エシアプラザで襲撃事件が発生。繰り返す、エシアプラザで襲撃事件発生。奴らは皆息絶えた。最後の銃声が全てを締めくくる簡単譜のように響いた。俺は引き金から指を離す。全ては終わった。ミシェル、いないのか？ショーの始まりは好きじゃない。だが奴らは俺に特等席を用意していた。なんだ？ミシェル！動くぞ、入浴しちゃう。殺してやる。ミシェル、お願いだ、返事をしてくれ。俺はコートの下でベレッタを握りしめた。地下鉄は俺を乗せて動き始めた。次はアレックスの待つロスコーストリート駅だ。アレックスは亡霊だったのか。姿を見失った。彼を探さねば。死の匂いが立ち込めていた。まずアレックスを見つけよう。ペインキラーが痛みをしばらく抑えてくれる。
あれはなんだ。なんでもない。描けない。アレックスを探している間に大犯罪に飛び込んでしまった。あれよ、やめろ。あ、助かったよ。何があった。虐殺だ。こいつらが突然襲ってきたんだ。上の制御室なら電話がある。連れてってくれ。ああ、分かった。ついてこい。やったぞ。こっちだ。おい、下がれ。明かりが灯るとクリスマスツリーのようだ。電気が戻ったのだ。必ず突き止めてやる。俺の責任だ。みたいだ。気味悪いよな。ジャックルピーノ。不気味だ。カメヤマ。
道具はもういい。爆薬くれ。なんだって撃ち殺せ。警察がこっちへ向かってる。ニューヨーク市警のおまわりがもうすぐ。やっちまえ。本当にやる。後藤は道具を忘れていった。自由の女神を吹っ飛ばすくらいの爆発が起こるはずだ。マックス、心臓が止まるじゃないか。お前を撃つとこだった。アレックス、会えて嬉しいぜ。何があった？霊安室よりも死体がいっぱいだぜ。銀行強盗だ。古い駅からロスコーバンクの地下金庫までトンネルを掘ったんだ。ルピーノの仕業さ。黒幕はルピーノで、こいつらは奴の手下か。ここから出よう。出口はあるな。だが鍵がかかってる。もしルピーノが…アレックス、アレックス、俺は何もできなかった。彼は死んだ。俺を非難するような目で見つめながら。
俺の正体はバレていた。後ろでドアが閉まる。俺は振りしきる弾丸をかわした。いけつかねえ男だ。ははっ、待ちに行けんよ警察の豚め、強く行きの切符をやろう。おとなしく寝てろ、間抜けが。机の上に手紙がある。ボス、うまくいきましたか。ボス、用意、パーティーよ。大丈夫か。返事がない。みんなを含め呼べ。みんなを待ってる時間はね。次行こうぜ。ボス、今行くぜ。隠して来た途端返事がなくなっちまった。急ごう、ペインに思い知らせてやる。ってなんだ。夫人の前にアメリア様、アメリア隊から皆様にお知らせがあります。ありがとう。さあ、エンシアコーポレーションがご主人様とご家族の新しいお話をお届けします。マックス、それ。アメリア、とても大切なことがある。どうか聞いてほしい。何でしょう。あの深い森の小道で初めてソニーと出会ったのだ。太陽がまるで雨のきらめく秋の空をきらめかせるんだ。私はそのもう言わずにはいられないのだ。もうやめに。誰に離せ。それはなぜなの。レッツダムセイ。やつの手紙がある。何か聞こえたか。いいから落ち着け。下がれ。
描くな。コールガールの日記がある。クソ、なんてこった。エチ殺せ。証拠物件1、新聞。吸血鬼の映画はなんでいつも LA とかメキシコが舞台なんだ。太陽に当たっちまうじゃないか。俺が吸血鬼なら北極に行くね。冬は夜が長いしよ。獲物はどうすんだ。ペンギンが血をするのかよ。バカ、あそこにも女いるだろ。いいか、俺を信じろ。群れて怒らせちゃダメだ。では諸君、仕事の時間だ。緑には緑、緑の瞳の選手はあんた。そこだ。一昔前ならジャンキーを逮捕していた。汚い金だ。
やっちまえ。元ビルで爆発が起こり、運よく中のチンピラを一掃してくれた。だが幸運なことばかりじゃない。ニューヨーク中の警察がこっちに急行しているはずだ。ジャックルピーノのスイートルームは最上階だ。少なくとも爆発が起こる前までは。俺は知らねえ。見出しだ。ビル全体に爆弾が仕掛けられていた。
ターに届く鍵は棚の上だ。隣のビルの屋上から入るしかない。こんなに寒いのは初めてだ。たまらで空が落ちてきそうだ。世界の終わりみたいだ。もうダメだ。屋上へ行くには鍵のかかったドアを抜けてエレベーターに乗るしかない。完全に凍っちまった。洗濯屋を知ってるか。いや、知らない。じゃあ用はない。なんだと。よせ、洗濯屋。ああ、知ってるよ。連れて行く。わかった。俺だ、開けろ、早く入れてくれ。焦んなよ、合言葉だ。ジョン、なんだっけ。よせよ、ジョン・ウーだよ。オッケー、入っていいぞ。待てな。
緑、ええ、ガチャ普通。ゴニッチの机にシワクチャの手紙があった。ビビー・ゴニッチは怯えながら逃げた。銃弾を腹に食らっていれば割れたタバスコの瓶のように長く持ちはしないだろう。ただ俺は神だの仏だのは信じちゃいないが、天使が怯えている奴に翼を与えることがあるってことは忘れない。奴は列車に飛び乗った。俺は奴の後を追った。列車が速度を落とした時、ゴニッチは飛び降りた。
け。ペイン、殺してやる。くらえ。ラグナロックはルピーヌの個人的なナイトクラブで、古い劇場はバルキアの巣窟となっている。中の様子はお見通しだ。ジャンキーが暴れたくてうずうずしているだろう。そしてルピーヌの警官殺しの銃弾が心臓を貫いた。血を分けた父と子、ジャック・ルピーヌのように。オカルト本が山積みになっていた。私はどうした。俺は奴に何も言う。
やっちまえ。動くな。この奥はこれがビッグアップルの腐った芯だ。ルピーノはどこかにいる。クモの巣に獲物がかかるのを待っている。空気のせいで頭がクラクラする。破れた手紙がソファーにばらまかれていた。なんで急に私のところへ来い。アスタラス、ベルゼベル、アスマダイ、バフォメット、ルシファー、ロキ、サタン、クトゥル、リリス、タオ、我が血を捧げる。
のフライだ。俺は狼だ。そう、俺は狼だ。近いと。いや。もうすぐ来たな。最後の時の証人だ。時は来た。俺は彼女に近いよ。お前は死ぬ。ここで死ぬのだ。死ぬのだ。狼だ。